マニュアルミッションのマニュアル操作するミッションの車にするということと、あと今ローダウンして乗り心地はちょっとスポイルされてますけど、吸気とか排気挑戦したことあるんですけど、できませんでした。で、やっぱりね、そこでやっぱ思ったのが純正マフラーの素晴らしさですね。要するに性能も出しつつ、まあ、性能を抑えてる場合もありますけど、性能を出しつつも音量を大きくしてないっていうのは、やはり純正メーカーの品質の良さですよね。かっこつけて言えばメーカーが威信を持って出してるものですから、あ、この車も多分ショートカットしたいんだと思います。私もあそこ今車が出てきてるところ右に入るんですけど、あ、ごめん、ごめんなさい、この車はショートカットで純正にコンビニに寄りたいんだ。
もうちょっと細いと皆さんスピードで